去年、シューマッハとサティシュ・クマールの創立した、世界ナンバーワンのエコロジーの勉強ができる学校だと私は思うんですが、そこで、詩人のルーミーのイベントがありまして、実はその時にギターを弾いたのは、このスティーブン・ハーディング博士ですね。シューマッハ校で、先生としてエコロジー、本当にディープエコロジーを教えておられる先生ですが、ここで、彼がガヤ仮説に出会った時の感想を言っておられるんですね。昔はホリスティックサイエンティストではなかったんですね。しかしこの地球は巨大な自己調整システムとして考えるようになりました。すべての生命、生き物、動物、植物などと、そうでないもの、石や天気はお互いに自己調整的に常に働いているシステムとして、巨大なトータル的な調和が取れるシステムとして、これはガヤ仮説と呼ばれていますね。それが理解できるようになってからですね、私は考えだけが変わったのではなくて、私のフィーリングが随分変わりました。私の直感も私の五感も冴えてきました。